しくは概要欄を見てね。どうも、くっちょき YouTuber ひださんです。今回はですね、こちらのハウジングエアコンの更新ということで、部屋内2台のね、外1台、マルチのハウジングエアコンということで、更新工事を行っていきたいと思います。で、こちらのね、ダイキンさんのシングルフロー、一方向吹き出しのエアコン2台ですね。2.8 キロ2台の、そしてね、こちらがね、室外機2台マルチのものになります。で、季節のエアコン、こちらね、マルチ、マルチからマルチへの更新ということで、これからね、更新を行っていきたいと思います。そしてね、もうすでにね、お客様から伺っておりまして、エアコン故障していて動かないということで、ガス回収しようと思ったんですが、ゲージを当てたらね、もう残圧ゼロ、全くゼロということで、あれおかしいな、これどういうことだっていうことを思いながらも、不安に駆られてきている状況。ガスがね、全くすっからかんってことは、コンプレッサー、内部的に冷媒が漏洩、わからない。ということでね、とりあえずね、配管内洗浄をする段取りもしてきておりましたので、窒素でね、薬液投入してですね、配管内洗浄しようと思って今圧をかけているところの状況です。まあ現場ではね、本当にね、思ってないことが起こる、想定とね、違うことっていうのは結構起きます。で、今窒素のね、虹側のバルブを開けて、このタンクの中に薬液入っております。そこの圧を上げつつ、圧が上がった状態で、配管の方のバルブを開けることによって薬液がね、一気にね、ブシャー、なし汁ブシャーという感じで、押し出されると。そして配管の中の、不純物、油分、洗い流してこちらに戻ってくると。で、本来ならばすぐに戻ってくる予定ですが、待てど暮らせど薬液が戻ってこらない。戻ってこない上に、どこか違うところでシューという音が聞こえてきたんですね。おかしいな。嫌な予感がする。その音が聞こえる方に進んでいくと、確かに聞こえるね。シューって音が、バルブを止めるとその音も止まる。ということはどこかで吹いている。戻ってこれずに、窒素が吹いてる。薬液吹いてる。やばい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 。どうしよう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 。これ隠蔽配管どっかで穴開いてるのか。おい、どうしたらいいんだ。もうすでにね、この時ね、パニックですよ。パニック、頭の中はパニック。思っていたことと違うことが起きている。隠蔽配管どっかで漏れてるのか。どうしたらいいんだ。今日はもう帰れないか。これどういうこと。心落ち着かせてカバー外してみたら、ああそういうことか。で、何が起きてたか説明しますね、簡単にね。当初ね、考えてたのは、まあハウジング点火線2台あって、配管隠蔽で室外機につながってると。で、ガス回収しようと思って、ゲージを繋いだらガスが全く空だったと。これおかしいな。どっか、まあ、不具合が起きてガスが漏洩したんではないかということでね。原因はわかりませんが、とりあえずね、R22 なので、配管内洗浄しようということで、ガスをね、ガスじゃない、配管を外してね、ここで外して、薬液を投入して洗浄したら、シューと音がした。あれおかしいな、これどういうことだって。結局はこれ、配管どっかで切れてるんじゃないか、ということでね、途方に暮れました。で、原因としてはこういうことでした。実はね、これ、マルチだと思っていたこのエアコン、配管がね、繋がってないで、本当は別の室外機、外の機械がありましたと。で、先ほどちょっと画像にちらっと映りましたが、丸穴ありましたよね、プレートがついてた。それはね、壁掛けのエアコンがあって、それとの2台マルチになってたと。壁掛けとハウジングの点火線。で、運よくと言いますか、結局ね、洗浄しようと思ってシューと言ってたのは、この壁掛けの、ここでもうパッツン切られてたわけですね。ここにガスをね、ガスじゃない、洗浄液を送ったらシューって音がした。もうこれ切っちゃってあったわけですよ。で、このハウジングの点火線も化粧カバーの中で、隠蔽で、基礎の部分から出てきた部分で切られてました。切ってあったよと。なので、結局ね、
どういう風にしたかというと、この切ってあるところでフレアを作って薬液洗浄、まあ、ここループさせてね、電化製外した状態でループさせて、この配管内の洗浄を行って、ここから延長してこちらのね、室外機に接続してと、これでね、ハウジングの点火線2台のマルチにしましたよという話です。まあね、結構いろんなトラップがありますが、こういう、そうですね、現場調査がちょっとね不十分だったかなと思いました。すいません、本当に、ね、思い込みでね、まあ、つまりはそういうことだったよということで、単独だったハウジングエアコンのですね、配管系統を今からね洗浄するところになります。薬液をね2部の方に今接続ホースつないであります。そして送ってあげて、ループしてる部屋内ね、部屋内をループして、ここから出てくると、部屋内はこんな感じになってます。部屋内はループさせてあって2部4部、今度のねエアコンは2部3部なんで、サイズダウンということでね、溶接で3部に下げました。さあ薬液戻ってくるかな。よし、来た。戻ってきて、どうだろう、油分とかね、これはね2度3度行いましたよ。正味ね 300cc ぐらい使ったかな。まあそれでもね、配管つながってたんで良かったです。さあということでね、トラブル、いろんなトラブルありまして、本日はね9時半からの作業開始ということで、2名で現場を訪れまして、作業開始ってだいぶ押してるね。いろんなトラブルがあるとね、もうとっ散らかってるね、現場もね、現場の中も申し訳ないです。散らかっておりまして、すいません。そもそもね、今日ね、お客さんに言って、動画をね、撮らせていただくっていう話になっておりまして、トラブル続きで、撮影どころではないよというような形になってしまってね、ところどころしか撮っていない。とてもくるくるトントンしている場合ではなかったということでね。まあそれでもね、夕方、これもう4時半ぐらいになっております。なんとかね、真空ポンプで真空引いてね、まあその前にね、耐圧、圧をかけてね、漏洩ないことも確認してと、とりあえずね、形になりました。とにかくね、今回ね、勉強になりました。こちらね、中古でね、買われたお家なんですが、配管のね、状況等をね、お客様の方で把握してませんでしたので、現場調査入った時点でね、しっかりと調べるべきだった。現場調査の重要性ということでね。当たり前だろ、お前ちゃんとしっかり調べねえからダメなんだよ。あとね、誤配線チェックもね、しないとね、しっかりと回りませんのでね。ということで、吸ったもんだ、あった挙句ね、もう終わったのが5時半。まあ、終わってよかったです。最後までご視聴ありがとうございました。エアコン工事ヒデさんやエアテクチャンネルでは、ご覧のようにハウジングのマルチの取り付け動画アップしております。おじさん頑張ってるねと思った方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。最後までありがとうございました。エアイルさんもよろしく。エアイルさんエアコン屋さんのプロ集団、詳しくは概要欄を見てね。